はい、もうスライド出ました。今日32回ですね、令和5年1月20日でございます。いよいよテキスト、一応西野新聞に掲載しました時はもう一番最後になります。30回、飛鳥時代4、日本国初の大乱、人心の乱という、題名で出してございます。それに対してこちらの鎌教室では、それをちょっと日本国初の大乱1ということで、これを結果的には今日入れて2回か3回、まあどんなに遅くても2月の2週でだいたい一通り終わりになろうかと思います。ここまでとうとうやってまいりました。はい、では参りましょう。もう最後のテキストです。天智天皇の中央集権政治。斉明天皇が筑紫露君幸山の母であり、皇玉天皇が豊君天智天皇の母であることは分かってきたと思いよったら、愛媛の人に、いや愛媛では斉明天皇と天智天皇が対になっておりますって言われて、あらーってまた悩まされております。日本書紀がひょっとして入れ替えてるかもしれません。とにかく皇玉が、長祖して斉明というのは、これはもう日本書紀の作り事だということははっきりしております。だから天智のお母さんがどちらで、天武の筑紫露君幸山のお母さんがどちらかという、こういう最後の大問題が、伊予の国の、女性から突きつけられて困っております。はい、で、まあ、個人的にも先に言っちゃいます。斉明天皇が天智天皇のお母さん、つまり豊君のお母さんであるときに、私にとってははっきり言って都合がいいわけですね。そうしますのも、斉明天皇の宮がですね、朝倉の立花の広庭の宮って言うんですよ。で、皆さんは通常やっぱり朝倉市の方もありますよね。ところがですね、河原町の道の駅河原の道路を挟んだ前の田んぼのあざ名が実は朝倉なんでございます。としたら、そこに天智のお母さんとしての斉明天皇のお宮の跡がなんと道の駅のすぐ横にあったという可能性もあるわけです。はい、そんなことを考えると、私にはどっちかというと都合よくなってきてはいるんですがね、まだ確定的ではございません。で、また斉明元年から7年と天智元年から7年は実は同年代であり、今日これちょっと前回に引き継いで詳しくやります。同年代であり、斉明天智期に7年のずれがある重質記事の多い原因でもある。したがって皇玉と斉明は女帝ではあるが全くの別人となる、まあ、いずれにしろこの別人説は動かないです。で、天智の大化改新以来の中央集権化、もう大化の改新という言い方は怪しいんですがね、中央集権化が進み、倭国統庁は勢力を拡大し、外交面では唐新羅と結び、663年8月の白村江戦後に名実ともに倭国の絶対君主となった。664年海外国旗によれば国語を日本と改め、その国義仙公あるいは和漢年慶ですかねによれば中元と改元した。田川郡に中元寺川が流れている。同年3月に東王朝は大使の核武装や百済左平根軍、これが例の建慶、唐の建慶5年ですね、660年の百済の駅で降伏したという、それでその百済左平根軍が660年の百済の駅で義持王が降伏したときに、この根軍という人も東王朝に降伏しております。その後は東王朝の家来になっておりますね。で、また捕虜の筑紫の君、幸山ら総勢2000人を47隻の船に乗せて太宰府に派遣した。大使らは太宰府に筑紫都督府を置いた、これも多分事実でしょう。中国とこちら側の、太宰府の故障、石碑にも記されてますね。東朝の吉備政策、異民族内部の行政組織をそのままにして異民族を統御する政策の一環だ。続いて初期の10月記事に王旗に宇治にケミスとあり、
天智は東軍を越兵している。天智は決して敗戦国の王ではない。赤村の琴引の滝の伝承に天智天皇の一行が訪れて、明部石川の色子日本と岸等が滝の岩上で別れの秘曲を奏でたとある。おそらく唐の将兵らを日本の景勝地でもてなしたのであろう。665年2月天智天皇は大皇帝に命じて官位の改名を増し替えたとある。和国本庁併合に伴う人事刷新であろう。大皇帝とは大天皇子、後の天武天皇を指すが、どうやら筑紫の君幸山のようである。日本は元小国だったが和国を併合したのである。その結果高知公民制反伝習字の方が筑紫火の国にまで及んだ。これ遺構が残ってますね。670年皇后年尺が作られた。日本はついに唐の属国と化す。だって自国の人民の台帳唐朝にあげちゃうんですよ。だから属国ですよね。今の日本がアメリカ合衆国の、結局隷属制度と同じです。で大天皇子が独立を志すと。この人はだから筑紫の君幸山、結局白村高専の時には指揮を取ることはできませんでしたけど、その前の660年の百済の役で明らかに東軍と戦って捕虜になった人でしたよね。671年9月天智は病床に伏す。早いですね。これ最終回ですからこんなにちょぎらなきゃいけなかったんです。10月19日大天は仏道修行に入りたいと願い、20日に吉野の宮中津市山国町に入った。ある人は虎に翼をつけて放てりと言った。この時にすでに謀反を計画していたようだ。12月3日に天智は近江宮糸田町大宮神社に崩御し、大友皇子が好意を継いだと初期は記す。もう今の段階でも皆さんに何度も伝えましたね。いや実際には最終的に直接対決で敗れて玄界灘に受水自殺あそばしたということは、あそこの千住寺のご住職のお寺さんのすぐ横にある天智陵で証明したところでございます。で壬申672年6月24日大天は東国平尾台周辺に向けて徒歩で吉野の宮を出た。壬申の乱の始まりである。近江朝は大天の東国入りに驚き、大天に味方し反乱に加わる恐れのある者に使いを出し、近江朝につかない場合は殺せと命じた。筑紫大祭の久留熊王は、太宰府は対外防御の城だ、内乱に兵は動かせぬと強く拒否した。この久留熊王はあるいは大天の実の弟かもしれない。推測です。近江軍と大天軍は一進一退の攻防を繰り返したが、7月4日大天軍は上津道宮古町西川大阪から赤村小柳への道にあたって橋墓赤村内田の前方後円墳の下で戦い、近江軍に大勝した。7月23日大友の御子逃げていらんところなし、すなわち帰りて山崎小竹町山崎に隠れて自ら首れぬ。9月15日岡本の宮に帰り移り、その冬に飛鳥清見原の宮赤村大原、もうはっきり書いちゃいましたね、に帰り移った。673年2月に即位、天武天皇である。唐からの独立を得た天武も686年6月草薙の剣にたたられ病床につき、病が癒えず9月9日に崩御した。2019年5月1日県寺等承継の儀が執り行われるということで、最後はその草薙の剣が、平成 の上皇陛下から、令和の、金城陛下に草薙の剣が譲られたんでしたね。あの草薙の剣にですよ、天武天皇祟られて死んでるんですよ。これ日本書紀に書いてあるんですもんね。いや本当はすごいことが書いてあるんです。じゃあ天武天皇って一体何者ですかってこうなっちゃうんですね。それで私は結果として、いや豊君ではありませんでしたよと、
筑紫の君幸山でしたよってこう結論付けたわけでございます。だから豊国の三種の神器である草薙の剣に祟られるわけですね。はい、そんなことを言い寄りました。さあ今日少し戻りまして、またその人種の乱は多分次回2月の第1、金曜日になろうかと思いますが、もう一回あの曽我のイルカとそれからお父さんのエミシが葬られたところからもうちょっと絵なしてみましょうね。並びの墓でしたね。でこれがあの宮古町、勝山あたりにあります三塚古墳、馬ヶ岳城の、これは南側になりますかね。そこにあの三塚古墳というこういうふうに3つ並んだ古墳がありました。で私が、ここに訪れた時、宮古町の学芸員さんに案内されていった時にはこの一番右側の1号墳しか残ってませんでした。もう左側はもう全部土が削られて取られてもう残ってませんでした。もうそういうことでございます。これももうあと 4,5 年で消え去ります。もうここ全部取られちゃうんですね。はい、でその時あの訪れていて、これが井上さんですね。でここにあの、吉田宮司とかですね、それから永原君とかですね、それからも亡くなられた酒井さんとか一緒に行きましたね。ここに大きな石室があったことは確かなんですよ。あったんでございます。大きな石室古墳です。1号墳です。で三塚古墳の洞窟は石材採取が目的と、これこの方が教えてくれたんですね。はい、それであの田切りがまたあの関係しているって話はしましたよね。それがあのなぜかここに残された平安時代の石板には天智天皇7年ってはっきり書いてありましたね。しかも実際に建設に携わったのが右大臣金の村事項によって造営されたというものでしたね。はい、ここちょっとあのまた前回と同じで写真繰り返します。ちょっと大きめで見てもらいますね。こんな遺跡がずっと残されてたんですよ。平安時代になったことはもう石板の存在で明らかですね。でこれがその石板から取られた拓本ですね。もう随分虫食いってありますが、まあでも糸田町の教育委員会の方よく私にあのくださいましたね、コピーしてね。でそれがあの、ここに書いてありますように、まあ、字を抜き出すとこういうことが書いてあって、まさしく天武七天の7年秋8月右大臣彼の村事項ということで、日本書紀とまた年代ずれるんですよ。で日本書紀では牢獄を作ったとされるのが、一つは斎明6年の記事でしたね。でもう一つがなんと確か天智10年の記事なんですよ、日本書紀では。でそこにまたこの天智天皇7年が出てきたんで、これで私がもう1年から1年半は、ね、頭を悩ますことになったわけですね。でその石板が糸田村の時代に明治初期に、福岡県庁に差し出されて、まあ、戻ってこなかったと、これもまあ事実なんでございます。ただやっぱり同じ石板を見てたから字が全く同じなんですね。この拓音と全く字同じなんです。これ間違いないです。さあそこで、皆さんのために今日はこの口語訳を持ってきてあります。はい、旧記に言うことには糸田省の金村権現宮は天智天皇7年秋8月に右大臣金の村事項が造営させられたものである。はじめ金の村事項は天皇に付き従い筑紫の要害を遵守された時この地に至り、権現が夢に現れ国地を被り、矛を用いて地を探り神仙を得考えに、便利であった。よってその後、友足でしょうかね、有識さんですかね、いつかへ権現を池のほとりに勘定し村人に長く権現の恩恵を受けさせた。社伝に言うには金村権現は大和の国桂木、下郡ですかねの指揮者で大臣の氏神である。今年7月、激震がしきりに起こり社殿に至り身体を損傷し、水口を塞ぎ神仙を埋めた。大地震で何かが倒れて泉を埋めたっていうんですね。はい、こういうわけでいずれの田も亀裂が入り稲がことごとく枯れ人民は恐れをおののいた。
そこでまず大神楽を奏し、その上幼児に家々のために真理を伺わせたところ、神が幼児について告げて言うには、ここより北の方二丁に霊石の目印あり、その傍らに矛あり、広い来たりて身体とあがむべしと。そこで矛を探させると、果たして神のお告げ通りであった。それで神の教えに従って矛を放祭した。以来神女もたちまちに和み、神仙も復旧した。すべての人が感動し、喜びのあまり特に高瀬に命じて、高瀬も分かんないですね、この始末を大盤に掘り付けさせた。この思いを終えるのに他はない、長く石を用いて神体をお迎えした理由を知らせようとしただけだ。上安4年皇后1174年7月25日大願主大壇を通、狼阿蘇見尾形右京神これよ、申して、申すと、まあ、こういうことが書いてあったんですね、あの大盤にね。すごいでしょ、1174年まであの丸い池の方に何らかの建物が建っていたって書いてあるんですよ。それが大地震で壊れて泉を埋めたって書いてある。それで私これあの後で出てきますけどね、ここにやっぱり牢獄があったんじゃないかということを言ったんですね。でその時にこの祭、これが祭日本書紀の祭名6年記事です。祭名6年記事ですね。で実際はこれ7年だと思いますがね、皇太子天智天皇のことですね、初めて牢獄を作り民を知って時を知らしむとありますね。あともう一つ大事なのが、また磯の神の池のほとりに趣味線を作り高さ平等のごとしと書いてあるんですよ。これが手がかりです、高さ平等のごとし。まあ、私あの単純に50の塔あたりとか30の塔あたりを浮かべたわけです、塔のように高いと。はい。で天智10年にまた出てくるんですよ、牢獄を寝台に置くって出てくるんですね。で初め、皇を討ち時、証拠を動かし初めて、牢獄を用いるとあるんですね。でこの牢獄は天皇が皇太子の時に初めて自ら製造するところなりうんぬんって書いてあるんですよ。いやなんでこの記事がこことここに出てくるんだというのがまず分からなかったんですよ。で今の時の記念日はこっちを取ってるんです、天智10年の方。はい。しかし実際にこれもあるんですよね。だからやっぱり近畿の学者おかしいんです。これはあのこれはね葬儀屋さんのホームページから持ってきたんですがね、これが趣味線のイメージです。住職いかがですか、こんなもんですか、やっぱり趣味線ってね。これここにいっぱい島があるんでございますね。その上にこれニョキッとこう立っておりましてね、これは拡大図ですね。はい。こんなにたくさんの島がですねこう海に浮かんでおりましてね、そのまた真ん中にここに趣味線がこうそそり立つんでございますね。そしてその趣味線の周りを、東から時刻点、高日点、それから、南が何点でしたっけ、それから、増長点多聞点といういわゆるあのあこれだね、南が、はい、四天王があの守ってるんですね。こういうイメージなんですよ。このイメージよく覚えておいてくださいね。そしたらこの池見てください。かつてはここまで水があったんですけど、今はあの水脈が切れて水道で流し寄るという情けない状況ですが、そこにちゃんと石が残ってるんですね、ここにね。これがやっぱり作られた当初からあったとしたら明らかにやっぱこのイメージでしょ。池の底に島です、島です。でこれが飛鳥のあの偽物の偽物の趣味線石です。これ飛鳥資料館にあります、向こう奈良県にね。いやこっちの方が圧倒的にでかいですし、でその趣味線って一体何だろうと言ったら、私やっぱこれになっちゃったんですよね。でこれはあの新羅の孫徳城が建てた先生台って呼ばれるものなんです。ここに書いてある先生台ですね、星を見る台ですね。はい。でこの先生台が高さ 9.17 メートル、地上部の直径 5.17 メートルですが、その大韓民国でも天文台とする人と、それからやっぱり趣味線だという先生と両説あるんですよ。で私これも知ったんで、ああじゃあひょっとして天智天皇さん新羅と同盟してたから
新羅のその先生代の技術を教わってこれをたぎりに立てとったんじゃないかなとこう考えたわけであります。でこうやってあの上の方を細くしますとね、周りレンガで囲まれてますから水面暗いんですよ。そうするとはしごを立てかけてですね、この穴から覗くと水面に昼間でも星が映るんです。だから先生代でもあるわけです。でも高さからいくと仏教の趣味線にも当たるという、まあ、両方当たってていいんじゃないかと思うとるわけです。でこれ大体実寸大で私これ置いたつもりです。だから天智天皇の建てた趣味線の方がでかかったみたいですよ。これ直径5メートルでしょ。これ私たち実際に測ったら11メートルありましたもんね、直径が。じゃあこれが単純に倍ですから、倍ですから20メートルあったんでしょうかね。すごいですね、あの糸田のあの平原に20メートルのこんな 石造りの建物が建ってたというのがね。で牢獄もあのそういったことであの以前の時にあのやりましたけどもね、前漢の時代からずっとあったっちゅうんですよ。で唐の時代に呂斎という人が四段式の牢獄を考案したとあるわけですね。そして一番最後に人形が立っていて、そこに時刻を刻んだ矢が立っていて、その手のひらで持っていて、でそれで人形が浮かぶとその時刻をどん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 こうやってこう上がっていって時刻を指し示すという構造になってたんだそうです。はい、これがそうです、模型です。でこの模型には最大の欠陥がありましてね、ここにあの管がないんです。管がないんです。でこっちの方で一番ひどいのはここの一番下に線がないんです。でこれが実際にですね、溝落ち遺跡って、これ奈良県です。奈良県に溝落ち遺跡というのが出ましてね、ここに例のこの、 あの箱をつないでいたこの曲がった銅管、銅の管が出たわけです。それで奈良県の教育委員会の学芸さんが「あ、牢獄だ!」って言って、この溝落ち遺跡を牢獄だ牢獄だってしつこく言っちゃったんですね。それでその学芸さんが描いたのは私がいつも使っているこの図なんですよ。だからここにプールがあってこの水を持ち上げてくるなんて、でここにあのちゃんと管が書いてあるでしょ。管が書いてあって最後人形置いてありますね。これがまるでこっちのたぎりに置くと意味がないと、まあ、あの60年前までは水がコンコンと湧き寄ってこの四角い池と丸い池の間に仕切りがあって、溢れた水がその壁を乗り越えていきよったっていうんですか、これ自動的に受け止めて半永久的半自動的に天智天皇の頃には時を計っていたんだろうと思われるんですね。でもう一つ、大事なことは、これなんですが、中国に残された、牢獄はあのちゃんとその時間を計るところの水は全部1日測ったら線を抜いて水を流してまた線を詰めてもうまた1日測り直すんだということになっております。でこれはあの私の説をまとめてくれたこれは桜井孝子さんの図ですね、まあ、全部まとめがました。ここにあのまた合成した写真がありますね。はい、これですね、はい、さあ大事なことはこれなんですね。その奈良県の溝落ち遺跡で発見された牢獄の大道館、それから小道館、まあ、見つかっとるんです。その溝落ち遺跡が牢獄だとされた根拠の銅の管が見つかっております。とかこれをですね、また日本銀行の理化学研究所の先生たちがその成分ちょこっと削って調べられたんですよ。でどこの銅だったか、ここのプラス見にくいですね、ちょっと拡大しましょうかね。はい、このプラスですね。それからここに三角がありますね、はい、この分布がですね、結局この鉛同位体比というあの分布なんですが、なんと理化学研究所の先生たちがですね、河原岳の銅山から出た銅で作られてますよってちゃんと調べてくださったんです。だから糸田にあったやつが持っていかれてるんですよ、向こうへは。やっぱりこれも、はい、そういうことは分かってますね。それからもっと面白いのがありますよ。ここに大野安丸母子銅板、これは長登りの銅山の銅なんですって、はい、で校長十二世についてはもう私が前に言った通りで、ほとんど古い方ほど河原の銅で作られているというあの和銅開示の話でしたね。
後から事実がこういうふうに出てきてくっついていっちゃうんですね。私の骨格崩れないんですよ。いやこっち出てきたんだ、東大寺の大仏もこっちでできたんだって言ったら本当に変わらぬ道だって理科の先生たちは証明してくださるんですね。さあこれも前出しました斎明6年の記事で、これが斎明記事においても最初から1年のズレがありますよ、でそれからさらに7年ズレの原因がありますよということで、これは白村高専の後の官位を増し替えた時の記録ですが、それが天智3年のところに出てきて、それから天智10年上にも出てくるということで、これは、その文献の先生たちの解釈でもこれやっぱり重出って言ってるんですからね、上と重出って言ってるんですから、ここで明らかに3年10年というふうに7年ずれがあるわけです。これが日本書紀の性格だったんですよ。一年ずれの原因はですね、これは今度時頭記になりますが、まあ、この講座ではちょっとやらないかもしれませんが、ここに元化暦、魏法暦を使ったという記録は時頭天皇の一番終わりの巻でやっと出てくるんですよ。でところがですね、この元化暦というのはここに書いてありますように、445年から509年まで中国で使われた暦なんですね。でこの年代ですと、これはどうも筑紫川の和の号から筑紫川が使っていたんじゃなかろうかと、あこれ青にしなきゃいけなかったですね。で魏法暦はこれは中国と隣徳2年665年から開元16年728年までの73年間用いられた暦なんです。この隣徳暦が日本に渡ってきて魏法暦という名前になりました。そうしますとこれは白村高専前後において東王朝と結んでいた天智天皇から豊国側で使われた暦だったんじゃないかということですね。そうしますと日本書紀は実は大部分この魏法暦で書いてあるんです。魏法暦が使われてるんです。食日本儀もそうなんです。何度も検討し出してますよ。最終的には唐の暦使ってるんです。その唐の暦を使いながら、あの例のもう前でやりました神武天皇の即位を紀元前660年まで遡らせたということを当時日本書紀を編集した学者の中の一人、大分暦博士がいて、そこまで神武天皇の故事を前倒しに遡らせたんだということを見えてきたわけですね。だからこれ日本書紀読むときに非常に大事な暦なんですよ、魏法暦というのは。はい、そんなことも前の回から言い寄ります。これです、七年ずれのからくり。つまり斎明七年と天智七年実は同じですよと。斎明元年と天智元年同じですよと。でここに、まあ、天智昇生謎という日本書紀でまたわけのわからないことを書いてるんですがね、これが日本書紀の起念です。それに対して私はここに武前の国旧紀と、あの金村権現の説明にもあったように旧紀に異部だったでしょ。あの旧紀の記念というものが豊の国であって、それがもう早くも魏法暦に直されていった時に実はもともとはこうだったんじゃないのかと。だからここに趣味線の牢獄建造の記事が豊国の平安時代の石板には明らかに天智七年と書いてあるのではないかって、まあ、こういうふうに推測したわけでございますね。で日本書紀は日本書紀でここに天智3年の官位改定記事があって、それがまた7年後の天智10年官位改定記事重出ということになるわけですよ。ですよね。はい、こういったことで、日本書紀のからくりというのはもう暦の上だけでも何点もあるわけです。これからまた出てきますよ。でその小生というのはもともと中国の漢文の言葉で、先王が崩御して新王が幼少である場合、太后母后が実権を握って政治を代行すること、水田朝政って聞いたことございますかね。あのミスの後ろで、幼いあの皇帝を操るという政治でございますね。で古く春秋時代から見られるんですよ。ところが斎明元年小生の場合には、一体誰が誰をやってんのかなというのはさっぱりわからないんですね。
未だに不明です。この日本書紀の小正記事というのは何から何までおかしいです。斉明元年にあったとしたら、斉明天皇は誰かの小正をやってるはずなんですよ。天智天皇もはっきり言います、男性が女性を小正するということは中国の要領にはないんです。お母さんが男の子の政治を代わりにやるというのはあります。これが小正です。だから日本書紀に書いてあることおかしいんです。天智天皇誰小正したのとさっぱりわからないですよ。はい、そんなことも細かくやっております。これは前も出しましたが、細かく出してありますけど、建慶5年660年百済の役ですね、はい、で定法それからが義事を捕らえたと、これ唐の将軍ですね。それから、義事王の子供たちも、降伏しましたね。そして問題は宗長58人が都に送られたでありましたね。この中に多分筑紫の君幸山がいたんだろうというのは私の推測です。はい、さあこうして豊君としての天智天皇は白村江の前にも、こういうふうに非常にこう土木工事をたくさんなさった方だっていうのをやりましたよね。それからタブレ心の溝でしたよね、地下水路ですよね、柿作る、それから吉野の宮を作るということで、これ斉明記に書いてありましたが、すべて天智天皇の業績ですよと、もうこういうふうにその暦のずれから考えると、まあ、これは全部天智天皇の業績ですよと言い切っちゃったわけです。さあ写真で見ていきましょう。これが通説が出してくる奈良県の飛鳥のタブレ心の溝です。地下水路じゃないです、ただの亀石です長さ10メートルもありません。もうこれで地下水路だっちゅうんですね。いいですね、考古学京都派の先生たちのこのお手軽なこと。これでただタブレ心の溝よう言いますわ本当に。はい、さあそれに対して、河原の土地の人で桃坂さんという人が早くに、宮原盆地の謎の地下水路についてということを書かれております。河原町の北部西道所井堀付近から瀬戸通称六十尺鉄橋といわれる日田彦山線の第二木部川橋梁、近くまで約4キロに及ぶ石造りの地下水路が存在していることを知っている人は地元においても少ない、今のは少ないです。通称吹き出しと呼ばれています。数本の水路があるらしいが、代表的なものは宮原の小松支宅にあり、水量温度ともに季節には関係なく不変である。地下を流れてるからです。江戸時代に作られたらしいが、はっきりした築造年代不明である。何の目的で作られたのか全く不明、誰が作ったのか不明、始点終点ともに不明、不明だらけです正しいです。で宮原の給水設備建設時の吹き出しということで、これはもう写真を見せしましたね。こんな深さにありますね。はい、拡大したらこうです。綺麗な水流れるでしょう。この水で結構コーヒー飲むとうまいですね。はい、そして桃坂市の調査結果で、井堀から、この宮原給水所近くまで流れている、だから4キロというふうに書いてあります。で一箇所には、これはあの教育委員会にいた野村さんが言ってくれましたけどね、一箇所に数本並行して並んでいるという場所もあったということで、その写真くれって前からお願いしてるんですけど、まだいただけません。そして2番目に牡蠣を作るという記事がありましてね、これがその大阪山の中腹にある呉中平雪穴だと思われます。これです。で昭和52年でしたかね、あの台風の時にあのこの底にあった排水設備が壊れたという記録が残っております。だから冬の間に雪を溜めておいて、夏になったら自然に溶けていくわけですね。と下の排水設備から下の呉という土地に、まあ灌漑用水として水を補ったんじゃないかと推測はしておりますが、あの山の近くでこの水路を掘ってくれるといいんですがね、確認してくれるとね。で下にあの実はあの呉のところにあの人工の池があるんですよね。あの辺りこう流してたんじゃないかと思うんですけどね。はい、で、これはもう秋の田の仮子の湯の苫を荒み我が衣でついに列ということで、天智天皇さんが仁徳天皇宇治天皇の、政治王道政治民を慈しむ政治を
やはりなさりたいという、現れの歌ではなかろうかと、これ一応五線和歌集に残されておりましたね。で、私が解釈変えたのはここだけですね。秋の田の稲穂を刈り、その藁を苫に編み、刈り用のような我が宮殿の屋敷を吹くが、苫の目が荒いので時々我が袖は漏れくる雨露に濡れることだ。それでも朕は民の暮らしが豊かならんことを願うと。天智天皇さんはやっぱり民に優しい政治をなさったということでありますね。そして吉野の宮もですね、これは応神天皇に出てくるところから、見つけ出したわけですね。で、吉野川のほとりに、くず人はいますよと。で、峰は険しくて谷は深くて道路は狭くてうんぬんと、都に遠くはないんだけども元から、朝来することがまれであったと。しかれどもここに別荘利休を作っちゃいましたんでね、これから、このくず人たちがしばしば来て持って国つものを奉るという、この記事から豊前に仁徳天皇の都なんかあったわけですね。そのお父さんが応神天皇ですね。じゃあ彦山を越えた向こう側だと。それで吉野の宮探しに行ったんですよ。ただ山国町にちゃんと吉野という地名があったから、いや絶対ここに何かあるぞと言ったわけです。そしたら斉明2年、本当は天智2年ですよね、656年のこの年上にまた吉野の宮を作るとあったんで、探しに行ったらここにありました。ここちゃんと吉野地区でしょ。吉野ってデカデカとあるんですよ。そこに若宮神社があったわけですね。そしてこれ探しに行った時にこの石段が あることにもすぐ気づいたんですがね、最初こう言ったんですけどね、これ気づかないままバーッと通り過ぎて、それであれもう通り過ぎてるなってことで、この草本駐在所、そのところの郵便局があるんですよ。この郵便局に入って訪ねてまたバックして帰ってきたと思い出がありますね。最初通り過ぎちゃいました、はい、こんなお宮さんです。もう境内に石だらけです。はい、二の鳥居です。で、石垣の前の巨岩ですね、はい、それからこれが左側の石垣です。で、右側にも石垣があって、そしてやっと拝殿のところに上がりますね。大きいでしょ。で、山国側、多分旧吉野川です。あそこの岸を降りてもう本当に石段で全部この拝殿のところまで上がれます。そういう造りでした。で、これがですね、向こうの奈良県の吉野宮の模型ということで、これただの空想でっち上げです。この前も言いましたよ、60回掘っても何も出なかった、はっきり言えばカエルの骨ぐらいしか出なかったという類です、はい、それに対してこっちはちゃんとお宮らしい跡が残ってますね。宮殿らしい跡がね、石段が大体すごいです。で、この拝殿の、右側になりますがね、ここに四角い田んぼがいくつも何面かこうありますね。だ、家来たちの、多分御殿が建ってたんでしょう。そういう棚田の跡も残ってますね。だから本当に見るべき価値があります。それから水木も和国本庁側がもうこれを、白村江の戦い、あるいは百済の駅も備えて作ってましたよと。白村江戦に敗れた後に作ったなんてとんでもないことですよということも言っておりますね。これも大きくしてありますが、この前出した、これですね、この前畑遺跡、この前畑遺跡が実はこの北側の水木に対する南側の水木でした。これ南側の水木の跡です。水木2つあったんです、南北に。ところが筑紫の市長が普通の公園にするために壊したって言うんですよ。なんで遺跡公園にすればいいじゃないかというところなんですがね、わざわざ壊すんですよ。なんですかね、行政の長というのはもう、ね、北九州もそうでしたね。城の遺跡壊しちゃいましたもんね。はい、惜しいです。これが見つかったんで、いよいよもってラジオが確認されたわけですね、はい。それで、もう草薙の剣のお話もしましたね。だから天智天皇が実際に完全に王権を掌握したのはこの草薙の剣を豊の国に取り戻してじゃないかということをこの前述べたわけですね。で、中山の八剣神社に同じ伝承がありますよと。で、このおかげで明治ともに天智は天皇に就いたかということも前から言ったわけです。
それで順番を追っかけていきますと、天智天皇が今度は661年に近江大津宮に都を移すということで、もう実際に明治ともにナンバーワンの天皇です。そうなりますね。で、開東諸国記には済明7年に白鳳と改元し都を近江州に移すという記録があって、白鳳という年号が、なんだかんだ4通りもありますもんね。年代ずれてるんですよ。で、天智天皇が秋8月にさっきあった右大臣会の村事項によって趣味線牢国が造営された。で、どうもこれが、大津の、近江の大津の宮跡ではないかということを、言い寄ります。そして白村江戦、いよいよ出かけていきますね。で、白村江に敗戦します。倭国本庁がですよ、もう筑紫の君幸山はもう3年前に捕虜になってますもんね。この時のあのなんて言いますかね、三笠団を引率した大将は誰だったんでしょうね。これがまた日本書紀残されてないんですよね。さあ、その白村江が終わったとこ、今日はここからが中心ですね。中心です。はい。で、その天智4年664年、白村江の翌年ですがね、いよいよ東軍来ます。長三大部、劉徳光らを使わせてありますね。で、唐という和で、ここに細かく日本書、これ日本書紀ですよ、ここに、百済根軍がいますね。それから長三大部中国核武装がいますね。およそ254人7月28日対馬に至ると。で、9月20日に筑紫に至る。そして22日に評価を立てまつるとあって、ここ2日ずれがありますよと。筑紫のあとすぐ豊国に来て天智天皇に、どうも、評価を立てまつったんじゃないかと推測しとるわけです。で、海外国旗、朝鮮の資料ですが、天智天皇3年と書いてありますね。ここでやっぱり核武装が来ています。百済左兵根軍も来てますね。対馬に至るとあります。皆さん、ここからいきますよ。これ天智10年の記事ですよ、日本書紀。ここにまた対馬の国司、筑紫の太宰府云々とありましてね、ここに社門同級、筑紫の君幸山、唐島勝栗鯖、伏の帯と岩4人、唐より来たりて曰く云々って、核武装らと一緒に筑紫の君幸山が天智10年に帰ってきたってことになってるんですよ。日本書紀こうなんですよ。どう考えてもこの天智4年の記事と天智10年の記事、これ同じです。同じです。7年ずれてますでしょ。7年ずれて一つの記事が2つに分かれて、7年ずれて乗っけられてるんですよ、日本書紀。これが大癖もんだったんですね。だから筑紫の君幸山がいつ帰ってきた、これは後で持統天皇記にも出てきますが、実は、奴隷に身を売って30年唐にとどまって、それから帰ってきて持統天皇がねぎらったという話から考えても、白村江の翌年、つまり倭国本庁の存亡に関わって、それで大友部の袴、今日渡辺さんから資料来ました、大友部の袴は自分の身を奴隷によって主君をとりあえず返して、なんとか倭国本庁王家を存続させようと頑張ったみたいでしたがね。こういうことがちゃんと日本書紀の中でも、これ矛盾がちゃんと読めるわけです。明らかにこれも重質でしょ、7年ずれでしょ。はい。それで白村江戦、戦後の処理が、結局太宰府はその大友部の袴の努力も虚しく東軍に占領されたわけです。倭国本庁ついえました。そして倭国統庁の天智天皇に主権を授くと。だ、ここで名実ともにナンバーワン、オンリーワンの天皇になられたわけですよね。で、その時に、660年にすでに唐に降伏していた、そして唐王朝に仕えた百済左兵根軍が、多分降伏の勧め、こちら倭国本庁に対しては、まあ、完全にもうお前さんたちはもう国を続けちゃいかんよということを伝達しに来たんじゃないかと思いますね。で、さらに天智天皇には主権を預けるけども、まあ、筑紫の君幸山だけは命を取らんと何とかしてくれという交渉に来たのかもしれません。東王朝の意思を伝えにね。これがその後に亡くなった、根軍の、お墓から出た墓志銘でございます。で、そこにやっぱり日本というのが書いてあるんですね。日本の世相と。
だこれ完全にこの時には倭国から日本国と名称変わってるわけですよね。はい、こういったことは読み取れます。これまたここに出してありますね。でここに文章を少し読み下してあります。その建慶5年官軍の本派を平らぐる日って、これもこの前やりました。はい、で大事なことは日本側で天智天皇が宇治の宮で唐の将兵を閲兵なさった。だから敗戦国の王ができることじゃないってことは何度も言っております。はい、これ猫母子ですね。根軍は678年亡くなっております。さあ今日は筑豊の地元の伝承を出しましょう。この前ちょっとやらなかったですね。さあ同じです。寿の滝の由来、この滝のこちら側に、こちら側のちょっと小高いところに石碑が立っておりますね。その文章です。紀元1310年の頃、この頃です。天智天皇御生家豊前の国にお立ち寄りの説と、まあ年代が経ってしもうてですね、やっぱりこう奈良の都から、あるいは滋賀県の都からここまで来られたんだってこうなってるわけですが、私はこれはまあ後世の誤りだろうということで一応防線入れてあります。ある日この滝にご遊覧あらせられ、滝のそばにお休みの時、天皇の御心を慰め奉らんと、これも疑わしいです、天女が天下りて琴を弾いたので、天皇の栄冠なのめならず琴引きの滝とご命め遊ばされた。その後名部石川の色子琴の名手騎士とともにこの滝の岩上に座し別れの秘曲を奏したところ、余韻上々として滝に感応し、その音澄んで琴のごとくありしため、それ以来一段この滝の名を発揮したりと。よく赤村に残ってましたねこの伝承ね。これ明らかにさっきの核無双、それからもともとは百済の根軍佐兵がやってきてですね、で宇治の宮まで来て、そこで閲兵を受けて、その閲兵のお返しに天智天皇が自分が幼少の頃から知る琴引きの滝へ連れて行って、ここでおもてなしをしたと。でその時に日本の代表で女性石川色子が中国側の琴の名手騎士と一緒にこの岩上で別れの秘曲を合奏したという、非常にロマンあふれることで、赤村の地区で、この寿の滝のお祭りを年に1回やってますが、コロナで今ストップしてます。再開したらですね、ぜひお金をかけて日本側の琴の名手と中国側の琴の名手、当時の服装でこの岩上で合奏してもらったらどうかと呼びかけてあるんですがね、実現するといいですね。で皆さんに一つだけ質問します。簡単でしょ。本当に滋賀県の大津の宮にいらっしゃってですよ、どこをどうって通って来られるか知らんけど、なんで赤村の寿の滝なんですか。他途中何にも滝ないんですか。この日本国はいっぱいありますよね、名瀑と呼ばれるのがね。いきなり赤村なんですよ。いやじゃあ天智天皇はやっぱりタワーにいらっしゃったって、これだけのことなんですよ。私はいつもそう考えとるんです。さあ今日のメインテーマです。白村江戦後、この記事ですね、天智3年です。はい、でこの時に、この春2月にですね、天皇、これは天智天皇ですが、大皇帝大天皇皇子イコール筑紫の君幸山に命じて、そして、ここにありますように官位改名および、宇治の神ですかね、地上ですかね、民部梶部らを、増し変えると、こういう記事があるわけですね。でこれがですよ、また天智3年の記事でしょ。で先ほどあった天智10年にまたここにあるんですよ。でこの時に中富の金の村氏、あの牢獄作った右大臣ですが、彼が神事を乗るってあるんですね。もうはっきり言います、これこの後出てきます。でこの時に大友の皇子を太政大臣となしでしょ、それから中富の金の村氏を右大臣としたってあるんですよ。でその以下、全部、ここにごちゃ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 書いてあるんですが、要するに官位を定め直したということで、これ全く同じ記事なんです。だここにも7年ずれで乗っかってるんです。
これよろしいですか。同じ記事なんです。だからここでいう大皇帝、大皇帝が大天の皇子であることはもう諸学者一致してますが、ここに私が言うようにこれが実は白村江の翌年に帰ってきた筑紫の君幸山であるとした。だ結局大天の皇子とイコールであれば、彼はとにかく処刑を免れて、とにかく天智天皇のもとでナンバーツーとして、ね、和国全部治めていけという、これが東王朝の吉備政策だったと思われるんですよ。和国の官僚機構、政治体制は変えない、和国は和国の王に任せる、そういうやり方として、筑紫の君幸山も一時期は和国本庁側の王だったから、これは義治王もそうでしたけどね、殺さなかったんです。やっぱり東王朝戦では勝利してね、敵軍やっつけますけどね、王全部殺してないんです。みんな生かして元の国に戻して、もう今度は唐に逆らうなよって言って、各、自分の王国をまた再び統治させるというやり方を取ったんですね。だから筑紫の国幸山もやっぱ殺されなかったみたいですよ。ここに出てくる大皇帝が、これが間違いなく筑紫の国幸山だと思います。はい。でこれがですね、天智10年に天智天皇が病気になられます。その病気になった記事というのが、これがですね、天智10年には天智記なんですよね。ところがこれが天武天皇記に行きますとね、またこれ天智4年に戻るんですよ。ほらもう年がら年中ずれっぱなしでしょ。同じ日本書紀の中ですよ、同じ日本書紀の中で斉明天皇記、天智天皇記、それから天武天皇、この3つの巻の中で年代がこれだけずれっぱなしなんです。このことをね、通説の学者さんはね、国民に誰も教えてくれないんですよ。いや、これだけずれてるのになんで、なんでこれやってくれないんですかと。だから通説、特に某国営放送は年がら年中天智天皇が白村江戦で負けたって言うわけです。いや、私は負けてないって言うんです。どう考えても負けてないと。はい。さあ今日ここですね、この大金城中富の金の村寺が神事を乗った、それが皆さんがご存知のあの神道の世界で有名な水月の都合盛の大祓です。今日全部持ってきました。はい、皆さんそこです。これね、実はね、去年の12月に出るはずだった、大和の国の神々、パート2、セウリツ姫で書いた私の原稿です。そこに水月の都合盛の大祓全部持ってきました。これこういうことが書いてあるんですね。水月の都合盛の大祓へ、師走もこれに習え、うごなわれる巫女たち、大君たち、前月君たち、桃の司の人たち、もろもろ聞こしめせと乗る、すめらが帝に仕え祭る、ひれかくる友の、助けかくる友のとありましてね。はい。まあ全部はゆっくり後でお読みください。そこに全部載っています。そして高間原にかむずさりますとありましてね、すめむつかみのかむろぎかむろみのみこともちて、やおよろずの神たちを、かむつどえにつどえたまい、かむはかりにはかりたまいて、あがすべみまのみことは豊橋原のみずほの国を、やすくにとたいらけくしろしめせとことよさしばつりきとありましてね、この後に、皆さんがご存知のですね、セウリツ姫たちが出てくるわけでございますね。はい、そこにちょっと行きましょうかね。さあ天つかみ国つかみと出てきます。いろんなものが出てきますね。でこれを、中富の、金の村寺が、この祝詞をあげてるわけですがね、大祓をね。そして、朝廷のことが書いてありまして、この辺りから出てきますかね。まだ天の岩屋とあたりですね。はい、ここからです。ここに、佐久名だりに落ちたきつ早川の瀬にます瀬織津姫という神って、ここに払い戸の狼の一柱目が出てまいりますね。でこの早川っていうのが、これが中岩寺川です。多分本当に瀬織津姫は中岩寺川の神様ですね。はい。
でそうやって、いろんな罪を払うということがありますね。でここの各失いてば、スメラが帝に仕え祀る司の人どもを始めて雨の下よもには今日より初めて罪という罪をあらじとという、なんか神事とちょっと関係ないこと書いてあります。さあそこの一番大事なところだけ今日訳ぼってきてあります。皆さんのところにもそれ全部乗っかっております。全部乗っかっておりますからね、それ大事になさってくださいよ。私が編集したやつですから、今まで多分一番詳しい水月の都合盛りのお祓いだと思います。で本日の実施の大祓いの罪の消滅ということで、このように罪をなくしてしまえば天皇としか書いてないんですが、私ここにはっきり天地入れました。天地天皇様の帝にお仕え申し上げる役所役所の役人たち、もとより豊国の役人たちですをはじめとして、筑紫の君幸山以下筑紫の人たちです。天下の方々の国には今日から始まって罪という罪は一切なくなってしまうであろうというわけで、高天の原彦さんですに向かって耳を振り立てて、この祝詞の声を聞く象徴のものとして儀式の場に馬を引っ張ってきて、今年の水月の都合盛りの夕日が西に傾く時刻に実施されるこの大祓への儀式に人々の罪を払い清めてくださることを参集した皆の者らよく拝聴せよと乗り聞かせるということで、筑紫の人たちは役人たちは王様ともどもこういう罪を犯してきたけど、今日ここで豊国の払い戸の狼たちによってその罪を全部消し去ってもらったから、以後清らかな身で天智天皇の朝廷にお仕えなさいよと中富の鐘の村寺が作ったわけであります。これがあの有名な水月の都合盛りの大払いの正体、そして祓いの狼の代表が瀬織姫であった。だから天智天皇の御代までは確実に瀬織姫は天智天皇が倭国本庁の領土茨城県まで領有しました。この茨城県まで隅々に瀬織姫神が祀られていたんです。壬申の乱のあたりどうなるか、この講座の2月になりますね。ここにやっと至ったわけです。日本書紀あれだけ省略してあったんです。あそこに水月の都合盛りの大祓いが一言でも書いてあったら楽だったんですけどね、書いてなかったんですよ。これだけでしょ。大金城中富の鐘の村寺神事をで命じられて神事を乗るって、これだけですよ。これが実は水月の都合盛りの大祓いだったんです。今日また皆さんの前に新説出しましたよ。そしてこれが先ほど言った、中元寺川の起源です。その国義仙湖、あるいはこの前に和慶和漢年慶とかいう本があるんですがね、そこにですね、朱雀という年号のところに天武天皇元年水の餌る人死の乱でしょ、朱雀元年とす一説には、白地朱雀の2年号を記さずして、ことに中元カーンの2年号を記していわく、天智帝の時中元4年671年、日本書紀天智10年に終わる。これ壬申の乱の前の年ですよ。またいわく案ずるに、戊辰668年、日本書紀天智7年を元年となす。これ当たったんですね。元年からこれが中元4年ですね。で天武帝の時漢、またいわく案ずるに年数をつまびらかにせずという、これ江戸時代の本です。江戸時代の本でみんな偽証扱いです。いや多分でたらめだろうと。ところが筑豊に来ると、ここにまず添田町、諏訪神社の由緒書きに中元寺、本当は司という字でしたって宮司さんがおっしゃってました。いつ頃でしたかね、明治ですかね、明治の時にお役人が来てこれを中元寺と写し間違えて帰ってしまったと。それで今中元寺になってんだそうです。お宮さんは中元寺と書かれていますよということですね。この諏訪神社さんもですね、
諏訪神社さんのこの隣の田んぼに実際に役所跡出ました。だから本当に中岩の役所があったんです。だからそれは名前からいけば中岩年間の天智天皇のわずか4年の中岩の間に建てられたお役所ってことでしょうね。添田町の岩本さんが連れなくですね、いやこれは奈良時代のもんですって言われちゃいました。いや50で早くなりませんかって聞いたんですけど、ね、いやなりませんって拒否されましたけど、私はこれが間違いなく中岩年間にできたんだろうと思っております。さあそして、白村江戦後ですね、天智天皇9年670年戸籍です、皇后年尺ですね、これを唐に差し出したんで完全に唐の属国になります。でこの時和国改めて日本と豪す自ら言う日いずるところに近し、ゆえになとなすと三国式白木本義文武王10年12月とはっきり書いてありますね。そして日本書紀では天智天皇10年671年9月に天皇が御亡きになったって書いてあるわけですね。そして冬10月に今度は東宮、これ青にしなきゃいけないですね、天皇にまみえて吉野に、至りて、修行仏道線と、許したもうと、で天皇許すと、で東宮すなわち吉野に入りたもうと大臣ら、使え送ると、宇治に至りて帰ると、またこうありますね。この天智天皇10年の記事がまた天武天皇摂政前期に入ると天智天皇4年って書いてあるんです。でここにあの有名な宇治よりカエルである人ののたま曰く虎に翼をつけて放てりというってことで、もうすぐ次に壬申の乱に至るわけ。だから日本書紀は確実に壬申の乱の前に天智天皇は病死遊ばしたと言い繕っとるわけです。だいぶ見えてきましたか。それで今日はですね、この前、この令和4年10月22日に大塔町の大塔レインボーホールでやりました柿の本の人丸からですね、この日本書紀には出てなかった天智天皇の瀬戸内巡行という、こういったものが抜き出されたんで今日皆さんに紹介しておきます。だから天智天皇、豊国の生んだ偉大な天皇さんでしてね、民思いの政治なさったってあったでしょ。そして和国本庁の筑紫の君幸山と筑紫の官人たち役人たち全部従えて、和国全土を従えなさって統治なさって、そして国号も日本国と変えられた偉大なる天皇さんですよ。その天皇さんが広がった領土に対して何もしないで豊国にいらっしゃったわけじゃなかったんです。そしたら柿の本の人丸の歌を読み寄ったらですね、どうも瀬戸内海を天智天皇さんに連れられて人丸さんがご一緒して、それで歌を残してるってことに気づいたんですよ。で何をなさったかということだったんですね。で天智天皇と柿の本の人丸についてはもう皆さんと一緒にやってきましたんで、新和道開珎 AB との関連で、人丸さんがまあこの和道開珎の AB に関、あ、和道開珎 AB に関係してたと。で最終的には、政治的に、天武天皇壬申の乱の後に天武天皇の御代に、まあ、不遇の死を遂げたということを言ったわけでしたね。さあそれで天智天皇瀬戸内巡行で柿の本の阿蘇見人丸の旅の歌8首というのがありましてね、249番、三つの先波をかしこみ子守への船に君乗る美濃の島へに、で行く足し、美濃島、より、出港か、君は天智天皇で三つの先の波が恐ろしいので入江の船で天智天皇は航海の安全を祈っていらっしゃる美濃の島にということで、ここちょっと切れちゃってます。これ美濃島です。だからやっぱり天智天皇さん、豊国の天皇さんですよ。でここから出発なさるんですね。でここに神武天皇のお宮さんがあったんで、多分神武天皇さんにお祈りされたんでしょう。はい、美濃島から東へ、出発なさいます。250番、玉も狩る峰目を過ぎて夏草の野島の先に船近づきぬ、野島は今治市の野島、美しい儲かる峰目を過ぎて夏草の茂る、野島の先に船は近づいた。で中世村上水軍の一派野島水軍、
で、その野島氏っていうのはこの野の字が当てるんですね。今能力の能ですね。が水軍の城、水軍城を設けたとありますね。この島です。だからこの村上水軍とか野島水軍というのは、これ天智天皇の御代の後ですね、出てくるのね、はい、それ分かってきました。で、251番が淡道の野島の先の浜風に芋が結びし火も吹き返す、淡路の野島の先の浜を吹く風に任せて芋の結んだ火も吹き返させることだ。はい、戦国時代こんな、立派な城がこの島に作られていたということは明らかでございますが、意外とですね、これから述べますけれども、天智天皇がもうこの時にもう基本になるいわゆる島の城を築いてたようなんですよ。築いてらっしゃったようなんですよ。それで252番の歌で、新田への藤江の裏に鈴木つる、天とか見らん旅行く我を、藤江の裏ですね、洗い布を織る藤江の裏に、鈴木をつる天と見るだろうか、私を旅を続ける私よと。で、この時にですね、これが明らかなんですね。この天崎城ですか、今治市ですね。ここに天智天皇10年、671年と、築城されているのは、当地にある天崎、公人社のご有所調査から紹介された伊予越智氏によるもので、水軍城としては最も古いものとされていると。ちゃんと由緒書きに天智10年にこの島に城が作られたという記録があるんですよ。この歌の近くなんです。はい、で、これがですね、通説はあの奈良や滋賀の方から、行きますんで、こういう風な位置づけになってしまうんですが、野島なんてのはだからこの淡路島のとこになってるんですよ。私これ一気にもう行く足に近いところに持ってきちゃった。だから全部これ逆です。だから今までの万葉の学者さんはみんな逆方向行ってる。だから一番すごいのはですね、最後ですね、ケヒの裏がこの淡路島になっちゃいます。あのケヒの裏が淡路島になっちゃいますね。だから これを私全部正しました。はい、で253、稲美野も行き過ぎかてに思えれば、心公式過去の島見ゆ、ほら行く橋から過去島まで行ってるんですよ。わかりますでしょ。で、稲美野過去島は加古川一帯ですね。で、古い伝承にも語られる稲美野も行き過ぎがたく思っていると、心に恋しく思っていた過去の島が見えてくると。ここにもまた城が作られてますね。引田城と言います。で、城の起源は東区天智天皇の6年667年11月とあります。で、鎌倉殿の13にも出てきた屋島の合戦の屋島築城ですね。あの屋島の近くです。すぐ近くです。その屋島城の近くにここにこうあります。はい、この城すごいんですよ。ともしびの明石大戸にいる日にか、こぎ別れなん家のあたり見ず、ともしびの明るい明石海峡に入っていく日にこぎ別れていくのだろうか、家のあたりを見ずに、はい、これが屋島の木です。すごいでしょ。天智天皇6年築城者中の大江の王子高いです。7メートルあります。7メートル。村上水軍は天智天皇がもう7世紀に作っていた城をさらに改築して戦国時代に歯を唱えたわけです。天智天皇が先なんですよ。で、これもね、愛媛の女性から聞かされたんですよ。あら、天智天皇さん、瀬戸内海の島々に城作っていかれたって記録残ってますわよって教えていただいてですね、去年の5月頃でしたかね、びっくりしまして調べたらそうだったんですよ。だからまた一晩の歌に残ってたんですよね。255番です。天盛る雛の長自由子いくれば、明石の豊より大和島みゆ。天盛る東への長い道のりをずっと妹を妻を恋続けてくると、明石海峡から大和島が見える気がする。見える気がするです。実際には見えません。明石から九州島は無理です。はいね。そして終着点ここなんですよ。256番、ケヒの海の庭浴嵐刈り子もの乱れ泉湯天の釣り船、ケ
ケヒの海は万葉集の学者さんは淡路島しちゃったんですけどね、私はもう福井県敦賀湾、動かないわけです。ケヒの海の海上は穏やからしい、刈り取ったコモのようにあちこちから漕ぎ出してくるのが見える、天の釣り船よと。天智天皇さんはだから名実ともにナンバーワンの天皇になられて、領地が拡大したから巡行されてるんですよ。だから私大明天皇の瀬戸内巡行、人丸さんの歌と伊予の国の愛媛県の伝承と合わせてこれを全部抜き出したわけです。またその伊予から香川県にかけてですか、ここの人たちがやっぱり天智天皇が島に城を築いたなんていうことを勝手に作るとは思えないんですよね。事実があったからでしょ。で実際に中世戦国時代に村上水軍が使ってるんですもんね、そのまんまね。もうそう考えたわけです。さあ今日はもうだいぶね時間経ちますが、もちろん帰ってきますよ、天智天皇と人丸さん帰ってきます九州にね。そしたらね、帰りの歌があるんですよ。柿の本の遊び人丸の筑紫の国に下りし時に海路にして作れる歌二首303、泣くわしき稲見の海の沖津波、知恵に隠りぬ大和島根は。で、名も美しい稲見の海の、沖波の、知恵の、中に隠れてしまった大和の島影は見えないと思うんですがね、心に見えてるんだと思います。そして今日の結びです、これです。304番、大君の唐の帝とありがよう、島とを見れば神吉おもほゆ、島とは恩賀町島と、神代は神代は国生みの頃、天智天皇の遠祖の朝廷として官人たちが通い続ける海路の島とを見ると、イザナギの国生みの神代が思われることだ。もうおのころ島は紹介しましたでしょ。ここ島とですよ、ちょっと拡大しましょうかね。島とです。なぜか知らんけどここに大君って地名もあるんですよね。でこのサイトの人はここにこう出雲大社があったとするんですがね、私の家近津大海です。これみんな私から派生したみたいです、大海です。でここが岩瀬の宮、私が言う長津の宮です。はい、岡田の宮です。そして新潟、新潟津ですね。で糸田はもっとこれの南にあります。だから天智天皇は瀬戸内巡行されて、なぜか知らん気比まで行かれて戻ってこられて、恩賀の海を通って近江の大津の宮まで戻られた。でそれに従った柿の本の人丸はこういう神代のことを題材にしながら、天智天皇はその神代の昔から延々と続いてきた大和王朝の金城陛下として偉大な業績を残されつつあるということを称えた歌だったんでしょう。そうでなきゃ神代を持ち出すわけないですよね。あるいはにぎはやひかもしれませんよ、天照大神かもしれませんよ、大物主かもしれませんよ。なんせ豊の国では大和なす大物主ですか。とにかくあの古事記日本書紀に書かれた半分消されかけたあの神代の神々が全てこの筑豊に今もうお休みになっていらっしゃるわけですか。その神々の後を継いで金城陛下天智天皇様が今は核も広く日本国を支配遊ばしているのだと、これを帰路の最後の歌に一丸がその天智天皇の業績を称えながらこの歌を読んだと解すると、これもまたいい歌ですね。しかも筑豊の歌ですね。これが絶対奈良県の歌とか滋賀県の歌であるわけないでしょ。ですよね。さあこれで、次回はいよいよ壬申の乱、これについてもですね、皆さんと一緒に神宮皇后家を迎える皆さんと一緒に3年がかり足掛け3年、その壬申の乱のコースをずっと車で回りながら要所要所を訪ねて歩きました。
それを神宮皇后家読む会の角野さんという方が全部写真入りで、壬申の乱の工程図ですね、天智天皇が倒されるまで、受水札を遊ばすまで、そのコースを全部再現してくれました。でちょっと字が細かいんで、来月までに私はそれをきれいに作り直して、これ我が国初です、壬申の乱コース、筑豊コースを全部お教えいたします。我が国初になりますからね、2月楽しみですよ。楽しみにしてください。はい、じゃあ今日はここで終わります。